こんな格好で失礼します。漫画を裁断して電子端末に取り組んで読むのが趣味系 YouTuber の恐竜ちゃんです。吉田戦車先生の後ろにですよ、電子化したんですけども、その時読み返してね、ふと気がついたんですけど、中の人などいないっていうフレーズありますよね。東京ホニャララランドで愛想を振りまいているネズミ、それを見て、ああ中の人も大変ね。それに対して、中の人なんていないよ、夢を壊すな、ははみたいな使い方をします。これはね、吉田戦車先生の映るんですが生み出したフレーズの中でも最も有名なものだと思っていました。でもね、読み返してみると、中の人っていうフレーズは映るんですには一度も出てこないんですよ。いやね、下の人が出てきますよ。ちなみにね、一番最初は下の肩でした。そっからね、どんどん変化してって、中の人がいずれ出てくるんだろうと思って読んでたんですけど、やっぱりね、一度も出てこなかったんですよ。実際に調べてみたいと思います。では数えていきます。カワウソくんの出演した回数、これはね、カワウソくんが出てなくても、例えばね、カエルくんやカッパくんが出ていたら、これ1カウントします。でそれからあとは、その中ね、中の人関連のね、漫画が何本あるか、それをカウントしていきます。まず1巻からいきます。1巻ですが、なかなかね、最初は出てきませんね、カワスくんは。最初はね、王様が結構多かったような気がします。あの肉、早速あの肉が出てきましたね。このあの肉って言葉もね、めっちゃ流行りましたよね。覇王体系リュウナイトとかにもね、出てましたね、あの肉。客が来ないな、好きになる。お、来た来た。一本目。カワスくん出演の一本目。カワウソだから雨に濡れても平気です。84ページ。84ページでようやくカワスくんが登場します。ハワイネタが出てきました。カワウソくんといえばね、やっぱね、ハワイネタですよね。はい、1巻ですね。1巻終了しましたが、数え間違いがなければね、23本のカワウソくんネタがありました。さあ、続いて2巻いきます。ここまでね、中の人ネタは1本もまだ出てません。いつになったら出るのかな。じゃあ2巻いきますよ、2巻。この雑誌の中にハワイという文字が何個あるか数えてくれたまえ。俺と同じようなことやってますね。うわぁ、暑い。暑くなってきた。よし、2巻終わった。2巻はね、49回カワスくんが出演してますけども、まだね、やっぱり中の人は1回もありません。さあ、続いてね、3巻に行きます。暑い。クーラーつけようかな。ちょっとクーラーつけます。暑いんだよ。こんなマスクつけたらそれは暑いよって感じですけどね。斉藤さん多いな。斉藤さん、ジャングルポケットの斉藤さん、はーい、ではないですよ。腹減ったよ、お腹が空きました、お腹が空きました。何も朝から食べてないのによ。三冠、お、来ました。下の方、三冠のですね、44本目、カワウソくんのねシリーズ116本目に、初めてね、下の方という表現が出てきます。水割りをください。は、下の方はよろしいですか。下の方などいない、お、申し訳ございませんというネタが一番最初だったですね。さあ、ここから続くんでしょうか。45本目ですね。45本目は、下の人。ちょっとこれね、中の人に近づいてきましたよね。出てる。下の人。これも下の人ですね。温泉に入っている。下の人にもあげない。一切ね、下の人っていうキーワードが出てこないね、回もありますね。6本目ですね。6本目。これが3巻の最後かな。はい、じゃあ次、まあ次4巻です。これもまた下の人と言わないパターンですね。直します。8本目。これもやっぱ下の人ですね。3本目も下の人ですね。呼吸がまだ合ってないみたいだ。
あれだな、お腹空いたってことしかね、今ちょっと頭ない感じですね。だいぶ集中力がね、やられてきましたよ。お風呂。ソーシャルディスタンスな話。さすがね、吉田選手先生ですね。時代を先取りしてます。こういうとこがね、なんかすごいとこなんですよね、吉田選手先生のね。時代を超えるっていうかね、古びないっていうかね。カレー食べたい。お、来ました。10本目。10本目はね、下の犬。ちょっとね、変化球になってきましたね。下の犬だの、いない。11本目も下の犬。12本目はね、上の人。上の人が来ましたよ。上の人や下の人などいないが来ました。これが13本目です。14本目ですね。14本目は、下のお前などいないです。ああ、疲れた。ありがとうございます。ああ、こういうときどういうこと喋ればいいのね。よくわかんないよね。メンバー。こういうね、視界の悪いメガネかけるとね、視力良くなるみたいなのもあるじゃないですか。ピンホールマスクとかね。もう約束だ。約束ネタが入ってきた。約束ネタが続きまーす。約束ネタ。中の人はどうなったのか。中の人は全然出てこないじゃないか。三冠がね、一番多くて。そっからは全然ですね。カニ食いたい。あ、終わった。四冠終わった。あと一冠か。きついな、思ったより。四冠はね、35回、川瀬くんが出演しています。次は五感を読みます。この表紙はロボットカオスくんですね。20% いい。負担重の作業ってね、きついっすね。中学忘れた。このネタ好き。リリーちゃんの意見も聞け。この枕を返すのに人を雇うっていうネタも好きですね。五感だよ、五感、頑張ろう。もうちょっとだ。若干目が覚めました。目が覚めたよ。おはよう。新しいけど指紋なんかつかなくても、じゃあいい。これは面白いですね。だって六方球でしょ。お、恐竜って苦そうだよね。うん、すごく苦そうだ。なんか、ジュラシックパークとレックスのからのね、やってる映画館から出てきたお客さんがね、やたらと恐竜って苦そうっていう感想を持つっていうね、そういう4コマです。そんな時代だったんですね。ジュラシックパークやレックスが上映された時期が映るんですの連載時期だったんですね。最近ね、恐竜にね、毛が生えてたっていう、学説がね、主流になってるじゃないですか。吉田選手先生はね、すでに、まあ、四半世紀以上前、約30年前にもうすでにね、漫画の中でね、恐竜気配説っていうのを唱えてるんですよ。で、この中のね、恐竜気配説っていうのは、恐竜にね、髭や脇毛や胸毛や、陰毛やすね毛や指毛が生えていて、で、中学生ぐらいになると、大人って、なんでこんな変な毛が生えるんだろう。いいな、俺まだだ。などと言ったりしていたとする説である。っていう4コマでね。今読むと、そんな説じゃねえよ。っていう感じなんですけど、当時の人は恐竜に毛なんか生えねえよっていうね、捉え方してたと思うんですよ。今読んでもリアルタイムで読んでも面白いのに、捉え方は違うっていうね、こういうね、その時代を超える発想力っていうのがね、吉田選手先生にはね、あるんですよね。いや、これはすごいですよ。セミの鳴き声が聞こえてるけど、これ入っちゃってんのかな、音。はい、結果発表です。一部ですね、カワウソくんネタ。全185本ある中で、下の人ネタは、14本でした。そしてその中に、中の人ネタは、1本もありませんでした。ちなみに、1994年に映るんですの連載が終了して、その3年後、週刊ファミ通で連載されていた、ゴッドボンボンという吉田選手先生の漫画の中に、初めてね、中の人という言葉が登場します。ゴッドボンボンはね、週刊ファミ通で連載ですから、ゲームを題材にした4コマ漫画。
その中で、ガンハザードっていうゲームがありまして、でロボットアクションゲームなんですけども、パイロットがね降りて、で人間のアクションゲームとして遊ぶこともできるゲームなんですよ。でその降りて戦えるね人間のことを指して、吉田選手先生は、中の人っていう風に表現したんですね。ちなみにですね、椎名隆先生の、ゴーストスイーパー三上という漫画の中にも、下の人ネタが登場します。これはね、触れてはいけない正体というニュアンスで使われていますので、すで、にね下の人という言葉が、中の人という言葉の意味と同義語だったということがわかると思います。この、下の人ネタが、引用されたゴーストスイーパー三上の単行本各巻が、1993年の発売ですから、で映るんですが、その翌年に終わってますので、すで、にね連載中に、圧倒的な、ね、影響力を映るんですが持っていたことがわかると思います。中の人という言葉が初掲載されたのは映るんですではありませんでしたが、このね映るんですから生まれた名フレーズというのは間違いないと思います。名作映るんですの連載終了から四半世紀以上経ちました。そうなった今でも中の人というフレーズは未だに使われ続けています。いやー名作です。この動画をきっかけにね、久しぶりに読み返してみた、初めて読んでみたという方がいらっしゃったらコメントください。ファンとしてね嬉しく思います。さてこの動画ではね、こうやって漫画のことについてねいろいろ語っていきます。もし興味がある方はチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。